鳥が飛んでます。チャンスタイムです。イワシがですね、これだけ釣れました。ルアーに引っかかってこれだけ釣れた。すごいです。イワシの群れがすごい。これ水中で取れないかな。長くありました。なんだこれ、気が強い。気が強い。横に流れてっちゃう。なんだこれ、今まで体験したことのない強さだ。気が強い。なんだろう。あ、来た。よいしょ。よいしょ。これはなんだ、ブリだね。しっかりルアーに加えてます。しっかり今ね、ナブラが来てるんで多分入れ食いになると思います。しっかり食ってる。サイズは小さいですけどね、ダイソーで買ったメジャーで測ります。ちょうど40とちょっとですけど、約40ぐらいね。はい、朝のナブラはやっぱりね、見逃せませんね。よし。なんだこれ、なんだ、いた、なんだこれ、うおなんだ、やーべ、これなんだこれ、こんなとこ根がかりするとこ絶対ないのに。うわー、飛んでた。僕体重70キロぐらいあるんですけど、ちょっ
と胃袋の中を釣れた魚のですね、さばいてですね、今胃袋の中見たんですけど、イワシが丸飲みされてました。見てください、イワシです。尻尾の部分だけかろうじてね、中に入ってない、本当に丸と飲んじゃってるんですね。すごいですねこれ。